皆さんこんにちは。お金を残すのが得意なキャッシュフローコーチの大安です。今回の動画ではブロックパズルの実践活用についてお話しします。それではこちらの方をご覧ください。こちらにお金のブロックパズルがあります。前回の動画でお話したんですけど、このブロックパズルですね、これを使うことによってお金の流れが分かるようになってくる。で、これをどうやって実践で活用していくのか。例えばうちの粗利はどのくらいなんだろう、粗利率ここで分かりますね。売上に占める粗利の割合とか、あとですね、粗利に占める人件費の割合、労働分配率、そういったものが分かってくる。そういうことをこのブロックパズルを使うことによって実践でそういう指標が分かってくるので活用できるってことですね。本日は以上です。このブロックパズルについて興味のある先生は説明文のところのドメインをクリックしてください。すると動画が見れるようになっています。私どもではこのブロックパズルを実践でどう活用していくのかについての具体的なセミナーを随時開催しています。セミナーに興味のある先生はぜひお問い合わせをください。よろしくお願いします。